そ。このステージではブリヂストンの環境経営活動についてご紹介してまいります。私たちブリヂストンは地球環境への貢献を誇れる企業となることを目指し、未来のすべての子どもたちが安心して暮らしていけるためにという思いを込めた地球環境の保全を推進しています。それではご紹介してまいりましょう。ブリヂストンでは環境理念を軸とした活動や製品のシンボルとして独自のエコマーク、環境マークを作成しています。エコロジーのEの字と恵みの水、そこから生い茂る木々、その上に澄み切った空をイメージしたこちらのエコマークです。それではブリヂストンの環境経営活動について具体的にお話ししてまいりましょう。ブリヂストンの環境経営活動はご覧の通り5つの領域に分かれています。まず1つ目が ISO14001 全社統合マネジメントシステムなどシステムインフラを整えるエコマネジメント。WWF ジャパンなどの共同で進めるビバコ命の水プロジェクトなどの社会貢献活動、エコプロジェクト。3つ目は環境経営活動に関する人材教育や社内外への情報発信を行うエココミュニケーション。4つ目は原材料調達、生産過程や物流販売での貢献を目指すエコプロダクション。5つ目は製品による環境への貢献、エコプロダクツ。この5つの領域からブリヂストンの環境経営活動は構成されています。それではその5つの領域の中の1つ、エコプロダクツ、その中でもブリヂストンの主要な製品であるタイヤについてご紹介しましょう。タイヤが関係する環境問題として、廃タイヤの問題やタイヤに使用する化学物質の安全性への配慮などがありますが、タイヤそのものの使用段階に焦点を当て、騒音、資源、地球温暖化という3つの環境課題についてご紹介しましょう。まず騒音に対しては、乗用車用タイヤレゴに象徴されます通り、低騒音技術も多くの製品に搭載することで対応しています。次に資源、特に石油資源の枯渇問題への対応として、走行中にタイヤがパンクしても安全な場所まで走行を可能とするダウンフラットタイヤ、安全だけでなく環境にも貢献しています。9割が使用されずに廃棄されているスペアタイヤが不要になる、つまりスペアタイヤを作るための原材料が不要になります。さらにはリトレットタイヤも消費資源に大きく貢献しています。地面との接地部分であるトレンド部分を張り替えて再利用するリトレットタイヤは、新品タイヤに取り替える場合と比較して新たに必要とされる原材料の使用量は3割以下になります。すなわちタイヤを製造する際に必要となるエネルギーも3割で済むのです。またリトレットタイヤは同時に廃タイヤの量を削減することにもつながるので、廃タイヤ焼却の際に発生する CO2 の削減にも大きく寄与しています。そしてこの度ブリヂストンはアメリカのリトレットタイヤの大手バンダム社を買収しました。グローバルにリトレットタイヤ事業を拡大することで、さらなる少子減化に寄与していきたいと考えています。最後に地球温暖化防止にタイヤが貢献するのは、低転がり抵抗の実現による車の省電気への貢献です。これにより車の CO2 の排出量を削減するということです。こちらはタイヤのライフサイクルにおける各段階で製品の使用段階を算出したデータです。ご覧の通り製品の使用段階が 87% と大半を占めています。
削減に貢献する省電気タイヤ、転がり抵抗の低いタイヤを開発することが2番目で重要であると考えています。低いタイヤとは、タイヤが路面と接地する際に受ける抵抗による発熱を抑え、余計なエネルギーの損失を発生させないタイヤ、燃費を向上し CO2 の排出量削減を実現するタイヤです。そのタイヤがこのステージでご紹介しているエコピアです。エコピアにはトラックバス用タイヤエコピア M8912、 小型トラック用タイヤエコピア M812 があります。従来品との比較で M8912 は 30%、 M812 は 20% 転がり抵抗を低減しています。そして今回新たにエコピアシリーズに加わるのが、2008年春に発売を控えているこちらの新製品、乗用車用環境タイヤエコピア EP100 です。このエコピア EP100 は当社の代表的な商品 B-Style EX に比べ 30% もの転がり抵抗低減を実現しています。その環境性能を実現したのがこちらでご紹介している原材料の分子設計でゴムのナノ構造も制御し、必要な物性だけを引き出すブリヂストン独自の材料技術ナノプロテックです。タイヤと分子の関係は約100億倍、タイヤを地球に置き換えた時分子はネジ程度の大きさです。これほど小さな世界においてタイヤが回転する際の発熱によるエネルギーロスも抑え、転がり抵抗を低減させる技術がナノプロテックです。さらにはタイヤ機能の基本である安全面についてもウエット性能を確保するための新トレンドボタンを採用しました。それがこのエコピア EP100 です。私たちブリヂストンは常に世界最高水準の技術を追求し、最高の品質で社会に貢献するための技術開発を続けています。そしてブリヂストンの環境シンボリック商品エコピアで培った環境負荷を軽減させるための技術を全ての製品にフィードバックしてまいります。またブリヂストンは琵琶湖の水環境保全活動琵琶湖命の水プロジェクトや子どもエコ総合学習など次世代を担う子どもたちの環境意識の醸成や自然環境の大切さを再認識していただくことを目的とした環境活動エコプロジェクトも行っています。本日皆様には環境への取り組みの一部をご紹介させていただきました。最後になりましたが、この度ブリヂストンは世界のあらゆる人とかけがえのない一つの地球のために一つになって環境活動を進めていきたいという思いを込めたメッセージを掲げました。ワンチームワンプラネット、これからのブリヂストンにどうぞお期待ください。なお本日ご紹介した環境に対応した製品環境活動はブース内の展示コーナーにて詳しくご紹介しております。どうぞこの後もお時間の許す限りブリヂストンブースをご体験ください。本日はブリヂストンブースにお立ち寄りくださいまして誠にありがとうございます。